それにしても17号さんの願い事は意外でしたね。禅王様はこの結果を予測されていましたよ。大神官様、最後まで勝ち残る戦士は他の宇宙のことを考えるだけの徳を持っているはずとお考えでしたから。ではそれ以外の願いを言っていたとしたら、もし自分本位な願いを言っていたとしたら、何もかも全て消すおつもりでした。なかなかハードなサバイバルでしたね。禅王様は期待しておられたのかもしれませんよ。悟空さんたちなら何か変えられるかもしれない。人は変われるんだと。ねえねえ悟空、次は何やる？申し訳ありません禅王様、その話はまた後日ということで。本日はこれにて失礼させていただきます。第七宇宙の皆さん、見事な戦いぶり、そして素晴らしい願い事でしたよ。ねえ悟空、また会いに来てくれる？ああ、もちろんだぞ。またな、全長。